まです。オートマから変な音が出るようになってしまいました。すごいタイムが漏れてます。うにょうにょ言ってましたね。じゃじゃーん。中古のオートマミッションです。ミッションです。セルはついてないですね。ニョンニョン言ってるこれを直します。